あれどう見ても未成年ですよね。こんな時間に補導しますか？いや、あの子はいいんだ。親御さんからちゃんと説明受けてっから。説明って何ですか？なんつったかな、 XP とかっていう紫外線のアレルギーかなんかで太陽に当たると死ぬ病気だ。え？だからあの子は夜しか出歩けねえんだ。誰のために生きているの？さえない日々を過ごして、yeah、弱さも痛みもどれくらい感じてるの？足りない昨日にやっぱり夢に書いた今日、揃わなくても、夜明け前の瞬く星は消えていたの、明日へ行ったの、つまらねばのIt's happy night。 誰のために生
先行くぞ。はい。おいおいおっす。おすじゃねえ。お前またサボる気だろ。おっす。カオルは？さっき寝たとこだ。今起こしたら怒るぞ。私なら大丈夫。なら上がれよ。あれ？おばさんまた新しいの作ったの？ああ、前のはもう小さすぎるから。いやさすがにもう来たがらないと思うよ、カオルは。分かってるんだけどね。あ、美咲ちゃん、ちょっと言いにくいんだけど、あんまり冷蔵庫の中のもの勝手に食べないでね。はーい。いやあそこまで上手くなんないと珍しいよな。いやでも好きで好きでしょうがねえってのが可愛いよな。え、太陽昇りすぎじゃね？ねえ10時。嘘。うわっ、ご飯で早く上がれ。お前遅刻だよ。何？少々お待ちください。わかめとしらすのサラダにピザマルゲリータで。はい。はい、お待たせいたしました。何見てんの？別に。